はい、こんばんは、こんにちは、おはようございます。ブトヨです。今日もマリバタの動画を撮っていきたいと思います。今日の動画はですね、ちょっとお知らせを紹介していこうかなと思います。かなりね、嬉しいお知らせが来ていたと思います。皆さんももうね、ご存知だと思うんですが、まあ、重複になりますけど、ちょっと紹介していきますね。なんと、こちら10月31日から12月1日のね、1ヶ月間マジフェスが開催されるということで、かなりこれはね、テンション上がりましたね。いやー、こんなフェスが行われるなんて全然予想してなかったので、めちゃくちゃ嬉しいです。で、まあ第1弾がね、まあ、早速もう結構噂になってたんで、いつ来るのやらと思ってましたけど、ついに10月31日の5時から、こちら新キャラのね、星5の若い頃の限界と、桑原さんが追加されると。多分この桑原は、暗黒武術界のね、李翔と戦う時にも多分死を覚悟して、なんかみんなに、なんかちょっと感動なシーンからの、もう俺は死ぬから、みたいな感じやったんやけど、ゆきなちゃんが、愛しのね、桑原が大好きなゆきなちゃんが応援に駆けつけてきてくれて、急に力を取り戻すっていう、多分、その時の桑原さんじゃないかなと思います。これだから多分、面白い仕様の、なんか必殺技とか、なんか使えそうですね。楽しみです。で、まあ、ここで結構ね、一番気になるのが、このステップアップガチャっていうね、新しいタイプでちょっと実装のガチャということで、今までピックアップガチャはあったんですが、ステップアップガチャっていうのは多分初めてだと思うんですよ。で、ここでね、まあ、それぞれ2種類、だからね、各限界用のステップアップと桑原の、ステップアップが来るってことだと思うんですけど、どんな感じなんでしょうね。まあ、1回目の10連がいつもよりもちょっと低めに引けて、まあ、どんどん通常通りに戻るけど、まあ、3回目ぐらいの10連でなんか星5確定とか、なんかまあそういうステップアップですよね、多分。なんかここは本当楽しみです。どういう内容でステップアップされるのかまだ詳細は不明ですが、まあここでちょっとガチャ引いてしまいそうですね。今1394個あるんですよ、霊石。なので、ちょっとここのステップアップの条件がかなり良かったら引くと思います。まあ、ここはまた10月31日に決めようと思います。で、第2弾がですね、こちら特別ログインボーナスということで、これめちゃくちゃ嬉しいですよ。合計霊石120個ももらえるんで、で最終日ここですよ。星5確定ガチャチケットもらえるので、もうこれはかなり神対応ですよね。本当にフェスにふさわしい内容だと思います。まあ、ただね、25日の最終日なので、まあ、だいぶね、11月1日からのログインボーナスだから、まあ、12月入る手前ぐらい、だから12月1日にもらえるのかな。あ、違うね。11月の最終日に星5確定チケットもらえるので、これはかなり嬉しいですね。で、第3弾が、まあ、これもかなり嬉しいです。合計30回、なんと1ヶ月間ね、1日1回無料ガチャを引かせていただけるということで、まあ、ここでもね、星5がもしかしたら運良ければ来てくれるかもしれないので楽しみです。これも11月からですね。で、第4弾。こちらもなんかちょっと面白い、仕様なんですけど、アイテム交換所のセール品追加ということで、これがまた豪華。星5確定ガチャチケットと有感賞が、セール対象ということで、いやー、これめちゃくちゃ嬉しいですよね。ただセール品追加なので、どれぐらい割引いてくれるんでしょうね。50% とかだったら激アツですけどね。普段、確か保証確定ガチャチケットって5000枚いるんで、2500枚にしてくれるとか、有感賞だったらね、3000枚いるので1500枚にしてくれるとだいぶ嬉しいんですけど、まあそれでも4000枚いるから、まあかなりね、ちょっと破片が必要なんで、ガチャ引かないと手に入れれなさそうなんでね、ここもちょっと楽しみですけど、ちょっと怖いですね。必ず手に入れたいです。で、まあ、第5弾が、これ、デイリークエストですね。結晶洞窟を全属性解放ということで、これは本当に助かります。もうね、1日、まあ、土日はね、結構、3種類、まあ、ずつとか、まあ、2種類ずつまとめて解放されますけど、まあ、平日はね、1属性しか解放されてなかったのが、まあ、毎日ね、5属性解放してくれるということで、もう最近ね、星4を育てすぎてね、ほんともうないんですよ、この結晶が全然。なので、もうここでちょっとね、潤わせたいと思います。ここで潤うかちょっとわかんないですけど、まあ、ここでね、限界突破の結晶はもうほんとありがたいです。で、まあ、これね、第6弾はまあ、このサポート用のね、
なんて読むんだろう、これ精霊戦って読むのかな。こちらもね、サポート用の限界突破の素材がもらえます。同じ感じの内容ですね。で、第7弾がこれデイリークエストドロップ増量キャンペーンということで、これもまあ嬉しいですね。今ほんとそれこそ星音とか、まあ、いろいろキャラ育てまくってたので、最近もう修練符が足りないんですよ。サポート用のね、この年次は全然あるんですが、まあ、マーカーもまだ割とまああるので、まあ、この修練符だけも今ほんとゼロに近い状態なんですよ。かなりも全部無駄に使っちゃったので、まあ、これかなりありがたいです。ここでちょっと潤わせたいなと思います。で、第8弾がこれですね、伝承ドロップ増量キャンペーンということで、これもね、もう今ほんとなくなってきてるので、もうほんとこれもありがたいです。ここでかなり集めたいと思います。ちょっとスタミナ剤使ってでもやるかもわかんないけどね、ほんとやること多いのでね、もうこれ大変ですよ。ほんとやることめちゃくちゃ大変。ただでさえまだハロウィン限定イベントも破片全部交換できてないし、もうそれこそ必殺技のやつなんか全く進めれてないので、で、またちょっと後々紹介しますけど、メダルも集めなきゃいけないでしょ。いやー、これ電車回ってる暇あるかなっていうね。で、まあ第9弾がこれね、これ 100% 本気パックが再登場ということで、まあ、これ1回目も勝ったんですよ。ちょっとこの時はまだ動画上げてなかったので、まあ、皆さん知らないと思うんですけど、これも個人的に買ってまして、やっぱ星5確定ガチャチケットもらえて、累積760個もらえたらかなりお得なので、これまた来てくれたら絶対買おうと思ったんで、これは買うと思います。まあ、多分9800円もするけど、まあ、冷静に考えたら高いんですけど、まあ、ちょっとやっぱ多分買っちゃうだろうなと思います。まあ、個人的な話すると多分、カードの期限っていうか、その、締め日が11月4日締めで多分来るので、多分買うとしたら11月5日以降に買うと思います。まあ、どうでもいいですね、そこは。また買ったら、紹介しますね。何がチケットから出たとか。まあ、よかったら楽しみにしててください。で、まあ、イベント予告も来てましてですね、こちら霊界からの指令ですよ。またメダル集めろということで、まあ、ただこれでね、また星5確定チケットがもらえるんですよ。だからまあフェスのイベントとかまあ合わせて合計3枚はもうもらえるのは確定してるので、まあ、パック買えばね、星5確定チケット4枚もらえますから、まあ、4体も星5がねゲットできるようになると、もうこれもうフェスですよ。ほんとフェスのなんでもない、まあ、フェスでもなんでもないです。これもフェスでもなんでもない。自分ね、フェスにふさわしいです。まあ、ありがたいです。楽しみですね、これ。もう、霊界メダルためも大変ですけどね。ほんと、周回させられますね、このゲーム。めっちゃ追われてるんで、ほんと、スタミナ剤、終わらなきゃですよ。10月31日から始まるから、もうほんと、早く必殺技のイベント終わらせないとね、もう、どんどん、積んでいきますので、頑張りましょう。でも、ここでね、新ストーリーも来ちゃいますから、暗黒武術界のね、中編1から3章めちゃくちゃ嬉しいですけど、もうやること増えましたね、かなりね。まあ、ありがたいですけどね、やることないよりはやることあった方が絶対いいので。まあ、このストーリーも楽しみですしね。で、まあ、今、霊石不足の人はね、やっぱここのストーリーでかなり霊石貯めれるので、まあ、ここは、ガチャで使わずね、フェスのステップアップガチャをちょっと待った方がいいかもしれないですね。31日から始まるね、ステップアップガチャのために貯めましょう。はい、ということでね、まあ、お知らせこんなに来ましては、めちゃくちゃね、情報満載ということで、かなりテンション上がりましたが、まあそのね、フェス始まるまでにやっといた方がいいのは、まあ、ストーリーの霊石を貯めておくっていうのと、あとはあれですね、やっぱりここ、毎日の、あ、ここじゃないね、クエストのね、限定イベント、限定クエストの、ここのね、破片集めはもう絶対毎日やった方がいいと思います。まあ、ここでちょっとでもね、ユースケメダル集めとかないとね、星5確定チケットと有感賞、やっぱセール品でゲットした方が絶対お得なので、まあ、ここで霊石貯めるしかないですね。まあ、最近やっぱタワークエストとかも来てましたから、まあ、ピックアップガチャちょっと引かなくて正解だったなって気がしてます、個人的には。まあ、そこでね、当たってる人はもう全然ラッキーだと思いますけど、やっぱこのフェスで使った方がね、絶対いいと思うので、まあ、楽しみにしておきたいと思います。っていうことで、まあ今日はちょっとね、お知らせだけの動画になりましたが、まあ皆さん、まあ、今後、集会は続くと思うので、頑張ってね、サボらず、一日一日、スタミナを大事に、やっていきましょう。っていうことで、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。では、
またねー。